山本雅紀のクロス、晒した矢田は利き足で上げました。逆サイドヘディング、決まった、同点、大久保です。大久保、コーナーキック崩れから粘ってあげた矢田のクロス、頭で合わせました。大久保完全にフリーでしたよね。はい、あのやっぱりセットプレーから両サイド振りながらっていう形でしたけどね、うん、まさに完全なフリー。矢田もうまく上げました。